ントレコードの花輪です。店の在庫の5、6割程度ですね、ジャズ 20% 程度ロックがありまして、J-POP とかシティポップとか、あとブラックミュージックとかっていうような品揃えですね。ジャッジメントってすごく強い言葉なんですけど、例えばその審判するみたいなのじゃなくてですね、第2、第3の意味で目利きっていう意味がありまして、商売にとって一番大切なのって仕入れなので、ちゃんと目利きできちんと査定しますっていうような意味が主ですね。最後にフリーマークがついてるアンドリュー・ヒルに、ブルーノートでジャッジメントってあるので、そこをもじってるっていう感じ。僕は生まれた時からもうすでに親がジャズ喫茶をやっていて、物心ついたらもう結構家中レコードだらけで、出会いっていうのはなかなか難しいんですけども、何の抵抗もなく3歳とかでレコード回したりしてたような感じなので、両親ジャズ喫茶やってますけど、ジャズ以外のジャンル買うと家に結構置いてあるんですけど、一番印象に残っているのは、レコードそれもハマるきっかけになってるんですが、1982、3年にマイケル・ジャクソンのスリラーがリリースだと思うんですけども、その時小学校3年生とか4年生だったんですけど、今まで聞いたことないようなリズムと、これはすごいと思って、こんなのあるんだっていうのは結構衝撃的でした。で、それを流れで、ベストヒット USA とか、ああいうチャートものみたいなものをよく聞いてましたね。水戸なんです。私が中学生の頃ですかね、水戸とか宇都宮ってオールディーズとかそういうロックンロールみたいなのがこう流行ってるというか、そのカルチャーがありまして、アメリカングラフィティの映画で流れるようなオールディーズの音楽めちゃくちゃ好きになってしまいまして、当時の 80s ポップとオールディーズ並行して聴いてたような形で、そういうの聴いていくうちにですね、ロックンロールっぽい曲って裏でこうサックスが入ったりとかして、そういうのが気になりだして、管楽器とかベースも気になったりとかということで、そうするとどんどんリズム&ブルースに行ったり、最後こうジャズに行ったりとかですかね。ジャズも初めはスタンダードなジャズっていうよりもファンキーなオルガンジャズとか本歌からの流れのものを好きになったんですけど、それ聴いてるうちにどんどん全体的に弾くようになったって感じですかね。当時水戸だと今ないんですけど、ロックボトムっていう店があって、東京でもういかにもありそうな雑居ビルの細い階段上がって2階にこうもう古いビル、そこのもう初めて入った時の匂いと店内の雰囲気っていうのは今でもはっきり覚えてるぐらい、店員の人のこんなの買うんだったとか、そういう買うのが逆に気になっちゃって、変なもん買ったのかなとかそんななんか変な格好つけてましたけど。こっち出てきてからいろんなお店にもちょこ行きましたけど、やっぱりディスクユニオンに買いに行くことが一番多くてですね、結構お茶の水のようにディスクユニオンに頻繁に行くようになって、ここで働きたいなってそれから思っちゃったんですよね。初めですね、不動産会社に就職したんですけど、自分の好きなことやったのは1回しかない人生だからいいかなと思ってディスクユニオンに入って、大体ディスクユニオンっていうのは当時は好きなジャンルの担当になれたんですよ。ジャズ担当ってそんなにねポンポンいるわけじゃないですから、それからずっとジャズをやらせてもらったっていう感じですかね。それまでにジャズの履修とか、レーベル側の方でプロデューサーとしてご活躍されていて、それから先のレコード店開店というちょっと珍しいパターン。もともとお店でしっかり修行して廃盤の値段つけたりとか、いろんなコレクターの人を知り合ったりとかっていうのを、それを経てですね、最後のそのディスクにいた十数年はジャズの責任者みたいな形で本社にいたんですけど、お店にいる時から始めたんですけど、制作はライフワークにしたいなと思っていて、初めてだから自分の監修というか出したのが2004、5年だったと思うんですよね。でそれからずっとやり続けてるっていうんですよね。私の場合はディスクユニオン後半でやってたことももちろんすごく良かったんですけど、実際にお店から離れちゃってたっていうのもあったんで、一番初めの熱い思いっていうのはやっぱり若い時は普通レコードやりたいと思ってたんですよ。満足してね、自分の人生後で振り返られるようにと思ってもう一年発起したっていうかですかね。東中野にこだわってたわけは全くないです。こだわっていたのは駅のすぐそばの物件、お茶の水から吉祥寺の間で探してた。ずっと住んでるところも阿佐ヶ谷で、中央線沿いが大好きなんで、条件に合う駅からすぐ近くてっていうのでようやく見つかったのがここだったんですよね。東中野って新宿からすぐ近いですし、新宿とか吉祥寺の間でディスクユニオンをうろうろしてるお客様っているじゃないですか。でそういう人にちょっとうちも寄ってもらえたらいいなっていう思いで始めたんですけど、意外にこんな東中野なのに川崎の方からしょっちゅう通ってくれるような人もいたりとか、分かんないもんだなとは思ってますけどね。これからターンテーブルを買うんですけど、先にレコードを買いに来ましたっていう方が今常連で、すごいスピードでレコード相当詳しくなってるんですよね。聞
近所でコーヒーとお酒の専門店開いていて、完全にもうレコードバーなんですよ。そこのお客さんがまた来たりとかっていうことで、そういう意味では東中野で一つの文化というかなのかなと思ってますよ。先日6月25日に発売された作品なんですけども、スリーブラインドマイスのシリーズをソニーミュージックから発売しております。スリーブラインドマイスはずっとディスクユニオン時代からいろんな形で出していて、今回は今までレコードで復刻されてないような作品をまた織り交ぜてみたりとかして、ちょっとマニアックなレコードが出てくるようになってきているので、楽しんでいただきたいなと思っています。日本人のジャズってディスクユニオンに入った頃っていうのはあんまり僕の知らない世界だったんですけど、いろいろ聞いていくと面白いものが結構あって、逆に言うと今まではその辺注目されてなくてアメリカとかの真似してみたいな雰囲気もあった中、オリジナリティのあるもの結構あるよねっていうのに気づきまして、特殊な日本人ならではの音っていうのにハマりまして、知らない人たくさんいるんで、当時は CD でいっぱい聴いてもらおうっていう形で昭和ジャズ復刻シリーズっていうのを作って、その後ジャズ批評の特集で和ジャズっていう言葉が初めて使われてると思うんですけども、それから和ジャズって呼び方が定着して掘り下げていくとたくさんあったんで、それが何年か続いていって、それをやってるうちに普通のいろんなジャズの名盤とかそういうのもやっていきたいなっていうことで、その中でやっていったのが一番反響があったのはブルーノートの復刻シリーズですかね。完全にオリジナル版のそのままを出したいということで、だからジャケットとか版には余計な規格番号とかクレジット入ってないんですよ。素材とか色とかも含めて、自分がやっぱオリジナル版変えないんで、きちんとした形でできるだけ多くの人にオリジナルってこういう雰囲気なんだよっていうのをちょっと楽しんでいただければなと思って始めたシリーズなんです。一番驚いたのはやっぱりブルーですけど、当時 EMI ミュージックのスタッフとアメリカに行って、あるプレス工場でこれを再現したいということで、それをやるにはやっぱり古いプレスマシンが必要で、古いプレスマシンっていうのはその中心点を合わせるために溝の輪っかみたいなのがあって、それがなくても大丈夫になって溝ってなくなってったんですよね。なので逆に古いやり方でやったと。日本ではやっぱりできなかったんで、だからこの溝ですよね。やっぱり個人的にはきちんとしたものじゃないと自分が欲しくないんですよ。ジャケットの作りだとか、もちろん音の良さっていうのを組み合わせたもので、復刻であればオリジナルに近いディティール、帯なんかも再現できるんであればすると。マスターの保管状況とかは良かったんですか？基本的にですね、メジャーのその日本の現場じゃないですか。なのでマスターがダメだってことはなかったですね。ただマスターがない紛失してしまって再発できないっていうパターンはあると思いますけど、リマスターの監修もされてると思う。そうですね、カッティングの時はいつも立ち会ってましたね。音質がどうのこうのっていうよりも、オリジナルがカッティングレベルが高いものであったらそれに合わせてもらいたい。オリジナルがそんなに音が良くなかったものに関しては音を良くしてもらいたいですけど、できるだけそのオリジナルの音の良さっていうものを今できることで努力をすれば少し近づけるんですよ。極力オリジナルに近づけるっていう作業、はい。ジャケットも全然違っちゃうので、オリジナルはこの紙だからこの紙使ってすごい細かく、これはニスコーティングでニス仕様にして、これは PP 加工でとかっていうのをきちんと細かく打ち合わせをしてやらないと変なものが出来上がっちゃうんですよ。その辺はちゃんと各社の担当者と印刷会社と必ずきちんとミーティングをしてからいつもやってます。はい、よろしくお願いします。こちらが入り口になります。店内入るとまずこちらの絵があるんですけども、これはデビッド・ストーン・マーチンの実は原画なんですよ。原画なんですか？はい。で、なんかこういうのあるじゃないですか。これちょっと上にずれちゃってますけど、これ本当にこれでレコード作ったんです。これで刷ったんですか？はい。それの現物なんです。なるほど。年代はいつ頃のものになるんでしょう？これは1980年にプログレッシブレコードから出た作品ですね。デビッド・ストーン・マーチンでいうと後期の作品になりますよね。こちらはですね、ジャズの廃盤コーナーになります。お客様が入ってきたらここからバーッと見出す形ですかね。専門だけあってジャズのコーナーの分け方も細かいです。それでもこれ最低限のことですね。これは花輪さんがお好きなレベルはあると、やっぱりですね、ブルーノートとかプレステージっていうのは音的に好きですかね。今の在庫の中で何かこれ
れは。ああ、そうですね。こうまとめて話しようかな。たまたまこう結構レアな、たまたまですね、こうなかなか入らない幻の名盤みたいなボーカルのものがちょっとまとめて入ったんで最近。このモニカ・ロイスの2枚と、あとこのピンキー・ウィンタースで、もうオリジナルって本当に見ないものなので、今壁にある中では面白いものなんじゃないかなと思います。店内の演奏だけじゃなくて、このヴィンテージオーディオで視聴も実際にできます。で、結構大きめにも鳴らせるんで、お客さんも楽しめるのかなと思います。このターンテーブルはガラードで、ガラードの301とか401とかっていうのが有名ですけど、その前の古いモデルですね。本当のオリジナルのベースっていうのはこういう形じゃなくて、ちょっとおもちゃみたいに丸いこの線に沿ったベースのものがオリジナルなんですけど、これをこう四角いベースに入れ替えたもので今使っています。スピーカーはこれ JBL のL の101なんですけども、このスピーカーを一番どういう風に鳴らすのが、予算の上であった上でっていうのを考えた時に、やっぱり JBL 同士の組み合わせがいいだろうということで、これも60年代の JBL のプリメインアンプですけどね。これ実は先ほど話していたソニーの復刻シリーズで最新でビッチズブリューを発売してるんですけども、その時の色構成で使用したものを額装したものなんですけども、なぜこうやって額装したかというと、やっぱり本当はこういうデザインなのに、一つのこっちの面でしか普通見れなくて、ここつながってこうなってたとか、やっぱりわからないじゃないですか。なのでこの作品って一つ上で見るとこうなんですよっていうのをやっぱりこう広く知っていただきたいなと思って、もう自分も感動したんで、そういう意味合いでちょっと置きました。これはですね、マティスという人のその作品なんですけど、これはマティスのジャズシリーズっていうので、ジャズの方が飾ることが多いんですね、ジャズのファンが。マリサ・レイスのジャケットにも使われてますよね。それで有名ですけど、この絵自体がジャズと関係なしに美術界で相当評価されているもので、私もこれはマティス店に行って実際買ってきて額装したものです。こちらがレコメンドコーナー。はい、これはですね、私が気分で選ぶもので新入荷の商品の中でおすすめしたいなってものを置いていて、ただここに入れると結構売れが早いんで入れ替えは早いですけど、いろんな基準があるんですけども、音がいいものとか未発のものとか、例えばですけど、このレコードって普段なんか800円とか600円とかで売ってますけど、この値段じゃないですか。でこれ何かというと、もう定価自体がこんな高いんですよ。8800円。高音質なんとかはい。高音質って僕反抗しましたけども、コーナーに置きづらいものでもあるので、こういうところで目立たしておすすめ品でありますよっていうことで、実際にこれ何なのっていうことであれば私全部説明しますので。これは私がミッドセンチュリーの家具が好きで、当時のこういうデザインっていうか、こう埋める時にどういったのがいいかなって言ってかなり探してやっと見つけた生地なんですよね。これはイタリアのフロッシャっていうところから出てる、今でも現行品でも売ってるんですけど、昔から家具を買いやして個人ではなかなか高さ的にも難しくて、本当はリビングにこれを置いてかっこよくしたいなと思ってたんですけど、これはオープンの時に開店祝いで中古のいい程度のものを友人から送っていただいて、代表的なこうミッドセンチュリーの憧れのランプですよね。事務所の方に持ってっちゃったのも多いんですけども、イームズがあったりとかいろいろミッドセンチュリー家具がここにもオープンしたこといっぱいあったんですけど、今ちょっと在庫の状況でちょっともう膨れ上がっちゃったりとかして移動してますが、そういう中に囲まれて60年代のオーディオで60年代のレコードを聴いて60年代の椅子に座るみたいな、そういうのも実現したブースです。こちらは開店祝いに岡本太郎記念館の館長にいただいたもので、昔から岡本太郎さんのこと好きで、いろんなおもちゃとかいろんなの個人的にたくさん持ってるんですけど、この大きいのはいただいた時にもうずっと店で飾ろうと思って、まだ先になりますけども、ちょっといろいろコラボした岡本太郎グッズとかと Days of Delight っていうレーベルがあるんですけども、そちらとコラボしたちょっと企画をやりますんで、その時にちょっとまた岡本太郎だらけにしちゃおうかなと思っています。左下にも載ったんですね。これはですね、ミュンヘンオリンピックのメダルのデザインのレリーフですね。特にこちらがビートルズすごいですよね。実はこの倍ぐらいビートルズがあったんですよ。オープンした頃はジャズとビートルズの店みたいに初めになっちゃったぐらいなんですけど、一応はその UK とか US とかっていう形で分けて、個人のもの結構この辺ずっとビートルズなんですけども、
のがキッキー。そうですね。こうなんかこういったものもやっぱりここに書いてるだけだと雰囲気伝わらないんで、はいはい、わざとお目に出してスリーブラインドマイスの廃盤なんか入ってくるとこうちっちゃいブックレットが解説であるんで、それをわざと目に出して。これはですね、書家の白市節飛さんっていう結構有名な書家の方なんですけど、書家の方のインスピレーションで基本的には漢字とか日本語を書くような方なんですが、ジャッジメントレコーズっていうアルファベットで書いてほしいっていうことで書いていただいたんですけど、さすがだなと思ったのはやっぱりこのレコードを意識したこのシャッという、もうそれが僕この書体っていうよりもそのインスピレーションっていうのがすごく気に入ってて、すごく大切にしてますね。探してるレコードがあって喜んでるお客様がいて、そういうものを仕入れられてよかったなっていうことですね。であとはこんななかなか扱ったことないでしょっていうレコードをここをオープンしてからも何回か扱ってるんですけど、例えば50万60万70万みたいなレコードをやっぱり仕入れて販売できたりすると自分的にもかなり興奮します。そのレコードめったにやっぱり触れないですから、まずこれがこう入ったっていうことで嬉しいですし、それが誰かの手に渡るんですけども、その方も相当喜んでいただけますし、実績にもなりますしね。ここ数年ではジャズの高額廃盤の花形ですけど、作業シャブのオクターブ版、あれのオリジナルを販売しましたけども、約70万ぐらいですか。そういうようなものが出たりとかするとやっぱり上がりますよね。CD は店内にほとんどないですけど、在庫としては実は3万枚とか4万枚とか持っていて、でそれを今メルカリショップ中心に販売してるんですけども、そっちはそっちで結構盛り上がってるんで、一度ちょっとうちのメルカリショップも覗いてみてください。例えばもう1店舗出すとかっていうことは全く考えてなくてですね、ちょっと手狭なんで、贅沢言えばもっと広いところっていうのはあるぐらいで、っていうよりはあとはやっぱりチャンネル増やしていって、あとちょっとレコードの音楽グッズみたいなものをジャッジメントならではものもできたらいいなと思います。悪友ですね。悪友なんですというのはすいません冗談で、小川さんはまあ年も近いんで、昔から本を出す時もすごい熱い思いをぶつけ合って2人で書いたんで、ジャズディスクがいたことですけど、それからずっと関係続いてますけども、本当に私の知らないこととか守備範囲の違うものもたくさん引き出しが多くて、本当に思ってることは尊敬できる友人です。いつも小川さんのインスタとかそういうのを見て、こんな風に解説してるんだなと思って勉強になるなとは思っています。逆にね、小川さんもこっちが変なもん出してんだとか思ってるのかもしれないですし、それはちょっとわからないですけど、また一緒にね本出せればいいかなと思っていますけど。